あんね、もしかして好きかもしれない、シロくんのこと。ありがとう。俺も千夏ちゃん好きだよ。9年後に同じ言葉を聞きたいな。よかった、歪みない18歳以上シールドで。俺ちょっとスミコさんと用事あるから庭で待ってて。今ならまだ修正聞くだろう。小学生の恋愛なんてちょっと口出されたらコロッと変わるって。大丈夫ですか。ま、うまく言うから任せとけ。なあ、シロは小学生には扱いきれん変態度だぞ。将来性ないしやめとけよな。デリカシー皆無。盗み聞き。まあまあ、好きになるならこっちにしとけよ。若いし、これでなかなか恥骨のある男だし。ないよ。いや、あるけど。隅々まで新品だし、うざい青春喜んで付き合うし、好条件だろう。条件で人を好きになるわけじゃない。なんだこいつ、ダメ男に引っかかるのを止めてやってんのにイラッとするな。同族剣を。ああ、もうまどろっこしい。ちょ、真由美さん。悪いんだけど、実はあれ、私の彼氏でさ、ごめんな。そっちは条件で好きになった方がいいんじゃ、都市的に。小学生が色気づきやがって。ガキはガキ仲間とガキガキしてりゃいいんだよ。ガキガキ先輩、そこ。そんなんじゃハブられっぞ、バーカ。とにかくシロは私の犬なんだから、ガキの出る幕なんてない。泣かした。